それでは無線形代数1の第2回の授業を始めたいと思います。まず前回の授業のまとめです。前回はその線形代数をそのなぜ学ぶかとか何を学ぶかということについて若干紹介を行いました。でそれからと、平面ベクトルとスカラーですね。あと平面ベクトルのスカラー倍とは、あと平面ベクトルの線形結合、それから最後に平面ベクトルがその R2 を貼るという概念について紹介をしました。で今回の内容です。で今回はその平面ベクトルの特にスカラーバイト1に関する幾何的な意味について紹介をします。でそれからと平面ベクトルの線形独立、一時独立と線形従属、一時従属について説明をします。であと平面ベクトルの集合 R2 の規定っていう概念と、それから平面ベクトルの内積について説明をします。教科書ですと 1.1 節の終わりの方から 1.2 節にわたって説明をしていきたいと思います。ではまず最初にですね、教科書ですと順番的には線形独立、線形従属の話が書かれているんですが、その前に先にちょっと、第 1.2 節の平面ベクトルの幾何的な意味について、話をしたいと思います。でまず、その皆さんベクトルというとですね、こういう矢印みたいなものを考えるっていうふうに、多分これまでの数学の授業でも教わってきたかと思うんですけれども、よく考えてみますと、その矢印っていうのはあくまでも図形でして、これに対して平面ベクトルっていうのは実数を2個並べて括弧でくくったものなんですよね。ですので、ものとしては本来別物なはずなわけです。で、ただ、これまでの授業の中で、その矢印をベクトルと思ってきたっていうことは、この2つを結びつける考え方があるはずなんですよね。そこでまず今回はそのこれまでなんとなく扱ってきたこの矢印とそれから平面ベクトルの対応を明確にしていきたいと思います。でまずこの矢印のことをですね、この教科書では有効線分っていうふうに言います。向きがある線分ですね。で向きはこの矢印がついている方が向いているというふうにするわけですね。でこの有効線分がまず2本の有効線分を考えたときに、これが等しいという概念を一応確認しておくんですけれども、これ今有効線分のことをですね、例えば P を始点として Q を終点とするような有効線分を PQ って書いて上に矢印を書きます。それから P'Q' の有効線分っていうのもあるわけですね。でこのときに例えばこの2つの有効線分が等しいというのはどういうことかというとですね、次のように定義します。例えばこの PQ を平行移動していって、この P'Q' の上に重ね合わせられると、ぴったり重なるというときに、この2本の有効線分は等しいということにしましょうと、そういう定義をするわけです。まず、ここを押さえておきましょう。で、次にですね、その有効線分とその平行なベクトルの対応付けなんですけれども、まず、ちょっと次のスライドを見ると、こう平面上にこう、XY 座標っていうのが定まっているとしましょう。で、例えば、この、PQ ですね、この有効線分 PQ に、その先ほどの定義で、等しい有効線分ですね、これは、この XY 平面上に無数に取ることができます。つまり、この PQ をですね、こう好きな方向に平行移動して、ばばばばって移せば、それが全部等しいものとして扱えるわけですね。そうすると、この有効線分 PQ と等しいものが無数に存在するんですけれども、この無数に存在するものを全部一緒くたに扱うというのはちょっと面倒なので、その中で代表を一つ決めるんですね。代表をどういうふうに決めるかっていうと、この PQ と等しい無数の有効線分の中で、この始点が原点にあるもの、これを代表とします。で、そうすると例えばこんなふうに PQ と等しい有効線分の中で、始点が原点にあるような OA っていう有効線分を取ったとしましょう。でそうするとこの OA の先のですね、この A というところにこう座標があるはずですね、 XY 平面ですから。例えばこの座標を A1A2 としましょう。でここからこの時にこの A1 と A2 を並べてこう平面ベクトル1個作ることができますね。これですね、平面ベクトル A1、A2 というふうに1個作ることができます。で、この平面ベクトルとこの有効線分を対応付けましょうというのが基本的なアイデアです。もう一回言うと、
なんか有効線分 PQ があったときに、この PQ と等しい無数の有効線分の中から支点が原点にあるものを選んできて、でその終点の座標、この終点の座標を並べた平面ベクトルとこの有効線分を対応付けましょうということで、この平面ベクトル A がこの有効線分 OA に等しいというふうに言うことにします。で、まあ、もちろんそうするとですね、その先ほども有効線分のところで言ったように、その今の OA と等しい有効線分というのは無数にあるわけですから、それは全部この今持ってきたこの平面ベクトル A と等しいということになります。ここまでいいでしょうか。その話がですね、ちょうど教科書ですと5ページから6ページの図 1.3 ぐらいのところに書かれていて、その1ベクトル、1ベクトルか、1ベクトルは次定義ですね。で、これを使いまして、次に1ベクトルという言葉を定義します。今度は逆にですね、この A というのを、まあ、平面上の点とその座標ということにしましょう。さっきの有効線分というのを忘れて、とりあえず点 A を取りましたと。で、それに対して有効線分 OA っていう線分を考えて、でそれにこの A1 と A2 から決まるこの平面ベクトルを対応づけるということにします。でこの時にこの平面ベクトルのことをですね、点 A の1ベクトルともいうことにします。はい、それからあと、今のですね、有効線分とその平面ベクトルの対応付けっていうのを作りますと、そのベクトルの長さというのも考えることができます。まあ、もちろん、そうか、平面ベクトルだけでも考えられるんですけども、とりあえず、A というこの平面ベクトルがあったときに、A の長さは、この正分の2乗ですね、2乗の和の平方根、正の平方根ですね、まあ、これをこのベクトル A の長さということにします。で、まあ、形式的にですね、平面ベクトルの長さっていうのをあくまでもこの A1 の2乗プラス N2 乗のまあルートっていう形で定義したんですけれども、先ほどの有効線分と平面ベクトルの対応付けからですね、その平面ベクトル A の長さっていうのはその A に対応する有効線分の長さに等しいということがわかると思います。ここまでよろしいでしょうか。はい、それではここからですね、その平面ベクトルのスカラー倍とワントン幾何的な意味についてちょっと見ていきたいと思います。でまず、スカラー倍の幾何的な意味ですね。で、まずその平面ベクトルが、まあ、ありましたと、A1、A2 という平面ベクトルがあったとします。で、それが表す有効線分をこう OA というふうにしましょう。で、それからと、C を実数とします。でこの時に平面ベクトルのスカラー倍というのはどのように定義されたかというと、まあ、前回の授業でやりましたけれども、この A の C 倍ですね。A の C 倍というのはどういうふうに定義されたかというと、まあ、それぞれの成分を C 倍したものを成分に持つようなベクトルとして定義されておりました。で、それを使うとですね、その先ほどの長さの定義からですね、この CA の長さというのを計算すると、実はこれは、もともとの A の長さを絶対値 C 倍したものに等しいということになります。でこれは有効線分の言葉で言うと、有効線分の長さをまあ C 倍になったと。それから向きに関しては、もし C が正ならば、もともとの有効線分 OA と同じ向き。C が0ならば、向きはなし。C が9ならば、その有効線分 OA と逆向きということになります。でこれちょっと少し実際にソフトウェアを使って見てみることにしましょう。今これ V というもともと V というベクトルが与えられていて、で V をこの A 倍したスカラ倍ですね、A 倍したものを W というふうに表すんですけれども、まあ、これ A の値がここに出てちょっと小さいんですが、まあ、A が1だとこれは V と W が重なるわけですね。で、まあ、A が正だとこんなふうにその V と同じ方向にこう伸びていきます。で、A が0だと原点にとどまってですね、まあ、向きがなくなると。で、A が負になると、その元々の線分と逆向きの方向に伸びると。まあ、こういう幾何的な意味を持っています。
はい、次に和ですね。で、和なんですけれども、今、A をと B をこのようなベクトルとして、で、A が表す有効線分を OA、それから B が表す有効線分を、まあ、OB、としたときに、まずこの和の定義とその有効線分の和がどう対応するかというと、これが OC に対応するということが言えます。で、これを先ほどと同じような形で、ちょっとやっぱり、こちらのジオジェブラというソフトウェアでこう見てみますと、これ大丈夫かな。よいしょ。まあ、例えば、A というベクトルはこちらありまして、それから B というベクトルこちらにありますと、この A と B っていうのは、A プラス B ですね。A プラス B は、まあ、有効線分、この A が表す有効線分にの終点に、この B が表す有効線分をこのようにくっつけて、その先を結ぶような、こういう線分になっているということがわかります。で、仮にこの A と B を動かしますと、こんな感じですね。A プラス B もこんなふうに動くということになるわけです。例えばこんなふうに A と B 逆向きにしますと、こんなふうに A と B の和もこんなふうに動くということが見て取れると思います。それからあと、差ですね、その A-B っていうのが、まあ、この場合ですと、まあ、こういったベクトルになるんですけれども、これもちょっと少しちょっと見てみることにしましょう。よいしょ。今、A と B、つまり A と B、こんなふうにありまして、A と B の差がどこに現れているかっていうことなんですが、この B に対して、マイナス B っていうのが、長さが等しく、向きが反対の、まあ、こういうベクトルで取れるわけですね。ここはマイナス B です。で、マイナス B にこの A を加えたものっていうのは、マイナス B の先端に、この線分 A をこうの、視点を重ねたもの。で、これの終点が表すベクトル、これを青いベクトルが a-b ということになります。で、もしくは考え方を変えますと、こちらのですね、b と a を結ぶ点で、向きが a-b だから、どっちだ、b を始点にして a を終点にするような有効線分ですね。まあ、それでは表すことができます。まあ、こんなふうにこう A と B を動かすと、その A-B もこう変わるということが分かると思います。はい。ということで、そのベクトルの和や差がですね、そのこの XI 平面上での有効線分にこうどう反映されているかというのは、まあ、ちょっとこんなふうに見てもらいましたので、まあ、ちょっと皆さんも、ちょっと興味のある人は実際に動かしてみてください。一応今のですね、このジオジェブラのアプリはですね、一般公開しておりますので、こちらのアドレスにアクセスすれば皆さんもぐりぐり動かすことができると思いますので、興味のある人はただやってみてください。さて、それを踏まえてですね、その R、前回の授業で、その R2 が基本ベクトル E1 と E2 で貼られますっていう話をやったと思うんですけれども、じゃあその幾何的な意味はどういうものかっていうことをですね、ちょっとやはり実際にこう図で見てみようかと思います。これかな。はい。すみません、この図はですね、実は E1 と E2 の取り方が、座標軸の取り方がこう反対になっているので、縦向きが E1 で横向きは E2 にしてしまったんですけれども、一応、まず、E1 と E2 がこんなふうにこう取られていますと。で、そこで、まずそうか、その E1 と E2 それぞれこう一番にすると、こんなふうに E1 と E2 が取られていると、この E1 プラス E2 のベクトルというのはこの赤いベクトルで表されるわけですね。で、この E1 と E2 にかかるこのスカラーをいろいろ変えていますと、実はこの和で表されるこの赤いベクトルの先端の点っていうのが、この XI 平面のいろんなところをこう取ることがわかると思います。
で、こんなふうにして、この E1 と E2 にかかっているスカラーを実数の範囲でいろいろ変えると、その XI 平面上のすべての点にですね、この赤い矢印の先が到達できるということで、その貼るっていうのはどういうことかっていうと、まあ見てみるとですね、その、この E1、実はこの E1 のまあ何倍か、それから E2 の何倍かっていうところで、こういろんなこう点を取っていくと、点の集まりを全部集めると、なんとなく平面になったような気がして、そうするとなんか、この E1 と E2 のですね、こう軸に、こうなんか紙を貼ったような、まあそんなふうな、こう、イメージになるかなというふうに思います。で、例えば、こんな形ですね、いろんな、点、赤いベクトルの先のに実質上の点をいろいろ取ってこう貼るとですね、ちょうどなんか例えば障子のですね、この枠にこう障子の紙を貼ったような形でこうなんか貼られるといったようなこうイメージになるかというふうに思います。で、これがですね、この、R2 が基本ベクトル、その E1 と E2 で貼られるっていう意味の、まあ、その視覚的なですね、こう、表現になっているかなというふうに思います。